いつまでそこにいるつもり？なんだ、気づいていたのか。できるならあなたの存在なんて気づきたくなかったわ。相変わらず歓迎されてないようだね。それより僕は君に聞きたいことがあるんだ。何？みんなにソウルジェムの秘密を話したみたいだね。ええ、ソウルジェムが魔法少女の本体。どうしてその事実をアケミ・ホムラ、君が知っていたんだい？もしかしたら君はもう全てを知っているのかな。魔女と魔法少女のことも。物騒だね、いきなり撃つなんて。当たったらどうするんだい？当たってもあなたは死なないでしょ。いや、死という認識すらないはず。なるほど、そこまで知ってたのか。出て行って。嫌われたものだね。あの子だけは、まどかだけは絶対に救ってみせる。さくら京子、お願い、下手に汚れるようなことにならないで。ちゃん、やあ、こんばんは、まどか。キューベ、どうかな、少しは魔法少女について興味を持ってくれた？冗談言わないで。あなたのせいでさやかちゃんはあんな風になっちゃったんだよ。わからないの？わかるかと聞かれたら、僕はわからないと答えるしかないね。でも責任の所在について話をするなら、三木さやかに責任がなかったとは言えないはずだよ。彼女は自ら望んで願いを叶えて魔法少女になったんだ。そんな言い方ないよ。こんなひどいことしてなんとも思わないの？僕に人間と同じような感情を期待されても困ってしまうよ。でもね、君の願いを叶えてあげることはできるよ。願い？君が魔法少女になればいいんだ。そうすれば三木さやかだって他の魔法少女だって救ってあげられる。なんといっても君の魔法少女としての資質は今までにないほど優秀だ。それだけの願いを叶えるだけの力が君にはあるんだよ。私が魔法少女になればみんなを救えるの？そうさ、だから魔法少女に。てめえ、すました顔して新規勧誘か？厚かましいにも程があるぜ。残念、邪魔が入ってしまったね。まどか、考えておいてよ、魔法少女のこと。あんた、あいつが見えるのかい？あ、はい。ふーん、あんたマドカって言ったっけ？あ、はい、そうです。おいおい、タメ口でいいよ、私もそうするしさ。うん、なるほどね。さやかの親友でマミとも知り合いだったわけだ。うん、最初は魔法少女になるつもりだったけど、マミさんが死んじゃって。結局それで正解さ。魔法少女になったところで平和な日常を捨てるだけだ。ならなくていいならならない方が絶対にいい。どうした？もし私が魔法少女になればみんなを救えるのかも。ふざけんな。この力が誰かを救えるなんて思うな。私もさやかもそれで間違ったんだ。私たちの失敗を繰り返すんじゃねえ。魔法少女になるってのだけは絶対に私が許さねえからな。うん。
私、もう死んでるんだ。ゾンビなんだ。こんな体で、もう京介になんか会えないよ。私、どうすれば。いつまでもしょぼくれてんじゃねえぞ、ボンクラ。京子。ちょっと話があるんだ。つらかしな。何なのよ、こんなところに連れてきて。あんたさ、やっぱり後悔してるの？こんな体にされちゃったこと。私はさ、まあいいかって思ってるんだ。なんだかんだでこの力を手に入れたから好き勝手できるわけだし、後悔するほどのこともないってね。あんたは自業自得なだけでしょ。そうだよ、自業自得にしちゃえばいいのさ。自分のためにだけ生きてれば何もかも自分のせいだ。誰を恨むこともないし、後悔なんてあるわけがない。そう思えば大抵のことは背負えるもんさ。何が言いたいの？なんだよ今日のこいつ、なんかいつもと違うじゃん。調子狂うな。あんたのこと見てたらさ、いろんなこと思い出したんだ。もう二度と思い出したくないって思ってたことも。聞いてくれるかい？私がまだ幼くてこの教会に住んでいた頃の話さ。信者の皆さんが気持ちよく祈りを捧げられるように掃除するんだよ。はーい、私もお掃除する。二人は仲良しだな。こいつがいつも真似するんだよ。真似じゃないもん、オリジナルだもん。それ意味分かって言ってる？分かってるよ。嘘だ。嘘じゃないもん。いいじゃないか、掃除をするのは素晴らしいことだ。皆さんが来る前に終わらせよう。はーい。おお、焼けた焼けた。やっぱり落ち葉を集めたら焼き芋だよね。だよね。二人とも神様に感謝していただくんだよ。お前たちがいい子にしてるからご褒美にいただけるんだ。私たちのようにお金がなくても、良い行いをしていれば神様が見ていてくれる。だからどんな時でも希望だね。え、今どこからか誰かの声が聞こえてきたような。頭に響いたって感じ。空耳かな。どんな時でも希望を失っちゃダメなんだよね。そうだ、京子はいい子だな。その笑顔を忘れてはいけないよ。笑顔を忘れたらその先には絶望という神様の罰が待っているんだ。神様の罰？そう、絶望こそが全てを破滅へと導く諸悪の根源だ。希望を失わなければどんなに辛い状況の中でも正しい道を歩むことができる。いいね。うん、分かったよ、大丈夫。私は家族みんながいれば笑顔になれるから。私も二人とも本当にいい子だ。きっと神様が祝福をくださる。私ゲーム機が欲しい。バカ、それはサンタさんに頼まないとダメだよ。さっきの声何だったのかな。不法侵入者だったりして。それなら父さんに話して警察に連絡しないと。もしもし、誰かいますか？こんにちは、さくら京子。いや、はじめましてだね。え、見間違いじゃないよね。あんた何者？ぬいぐるみに見えるんだけど。やれやれ、僕が出てくると人は困惑してしまうみたいだね。仕方ないか。喋って動いているのを見てわかるように、僕はぬいぐるみではないよ。自己紹介させてもらうね。僕の名前はキューベイ。
君にお願いがあってきたんだ。お願いって何さ。僕と契約して魔法少女になってよ。主は良き心をお救いくださります。それを教えたもうた主への感謝の心を忘れてはなりません。何時良き心を忘るべからず。さあ共に感謝し祈りましょう。主のお導きを。主のお導きを。父さんお疲れ様。今日も素晴らしいお話だったってみんな。父さんどうしたんだろう。この頃ああして頭を抱えてる姿をよく見かける。父さんどうしたの。京子か。あんな話じゃ本当に苦しんでいる人々を救うことができない。そう思ってね。それってさっき信者の方々に説いていた話のこと。ああどうして。だって父さんの話は信者の方々にはとても評判がいいって。それは上辺だけの話でね。私はね実は経典の文言はもう古いと思うんだ。今の時代の人々を救うためには新しい信仰が必要だ。この新聞を見てみなさい。世の中にはこんなにも絶望があふれている。今までの信仰ではこれらすべての悲しみを救うことができない。今こそ新しい教えが必要なんだ。暗くすさんだ今だからこそ解かなければならない。しかしそれを私が解いても受け入れてもらえるとは限らない。今の世の中を救いたいのだが。私父さんの言ってること正しいと思う。だから勇気を出して言ってみようよ。本当にそう思うかい京子。うん、きっとみんな分かってくれる。そうだな。恐れていては何もできない。今までにも多くの聖人が人々に受け入れられるまで観覧深苦を味わった。そうだ、今こそ立ち上がる時だ。きっとうまくいくって。だって父さんには神様がついてるんだからさ。ありがとう京子。固い信念と行動力、君の父親はなかなか好人物のようだね。うわっ、あんたそうか、あれは夢じゃなかったのか。あれだけの強い意志があれば望みを叶えてしまうかもしれない。きっと叶えるさ。なんたってあの父さんなんだから、神様が見守ってくれないはずがないよ。そうだね、そう願いたいものだよ。でももしなんだよ。もしうまくいかなかったとしたら願いを叶える別の手段があるって。そのことを覚えておいて。願いを叶える手段。そんなの努力と根性と勇気と。そういうのとは全く別のやり方だ。今は頭の片隅で覚えていてくれればいい。いずれ必要な時が来たら間違いなく君のところへ僕は現れるよ。それじゃあね、父親のことうまくいくように祈っているよ。おい消えた。主は良き心をお救いくださります。それを教えたもうた主への感謝の心を忘れては。感謝の心。どうされたんだ。皆さん、私はこれから私の言葉で
皆さんに話をしようと思うのです。どういうことだ？何を始めようというんだ？自分の言葉って何だ？何をおっしゃってるんだ？驚かれている方も多いと思います。ですが今私が皆さんに語った話では本当に苦しんでいる人々を救うことができないのです。もう経典に書かれた文言は古いのです。今の時代の人々を救うためには新しい信仰が必要なのです。父さんうまくいったかな？きっとみんな聞いてくれたよね。お前は教会の教えに背くのか？お前の話を聞きに来たんじゃない。え？お前は自分が神になるつもりか？もうこれ以上お前の話だと聞いてられない。どうしてみんな席を立たないで？父さんは正しいことを言ってるんだよ。希望です。希望こそが強き心の源なのです。天は自ら助くる者を助くという言葉もあるように。解いて。そんな、誰も聞いてくれないなんて、どうして。あれから一週間。なんということだ。誰も来なくなってしまった。教会の方針に背いただと？なぜこの私が本部から破門されなければならないんだ？一体私が何をしたというんだ？正直に自分の思うところを言っただけなのに。父さん、あんなに苦しそうな父さんを見るのは辛い。自分が正しいと思ったことをしたらって励ましたけど、まさかこんな目に遭うなんて思ってもみなかった。お腹すいた。ちょっと待ってて。確か裏庭に野いちごがなっているのを見かけたから。リンゴはないの？今日はね、果物屋さんがお休みなんだよ。だからリンゴはまた今度にしよう。へえ、昨日も一昨日も果物屋さんお休みだったよ。いつまでお休みするの？そういう時もあるの。その代わり野いちごをたくさん積んでこようよ。また野いちごか。なあに？不満？だっていっぱい食べないとお腹が膨れないもの。パンパンになるくらいに積んでこよう。うん。ほらほら元気出して。うん。京子、すまない、お前に迷惑をかけて。いいよ、妹の面倒を見るのはお姉ちゃんの役目だし。寄付してくださる人もいなくなった。もうリンゴ一つさえ買うお金がなくなってしまった。寄付がなければ私たちの生活は成り立たないの？ああ、残念だがね。父さんは何も間違ったことなんか言ってないのに。そう思うかい？うん。だから父さん、諦めちゃダメ。諦めるって希望を失うってことでしょ？そうだ、京子の言う通りだ。自分で言った言葉さえ見失うところだった。希望を持とう。希望を持って解いて回れば、私の話を分かってくれる人がきっといるはずだ。父さんどうしたの？いきなり立ち上がって。教会に来てくれないのならこちらから行くまでのことさ。父さん、まだ負けないんだ。すごい。そうだよね。私も頑張ろう。希望さえ持っていれば。よし、リンゴをこっそり京子のポケットに忍ばせておこう。あれ、なんでこんなところにリンゴが。京子、それはどうしたんだ？うちにそんなもの買うお金はないはずだ。お前、まさか。違うよ。そこに落ちてたんだよ。本当だって。そうか、
まだ誰か私たちに協力しようとしてくれてる人がいるのかもしれないな。そうだよ、まだ父さんのことを信じてる人がいるんだよ。そうか、やはり希望は捨ててはいけないんだ。よし、外へ行こう。あいつの仕業だな、畜生。ありがと迷惑だよ。少しでもいいから話を聞いてください。お願いします。うるさいな、今忙しいんだよ。お願いします。しつこいな、誰もお前の話なんか聞きたくないんだよ。どうして父さんは正しいことしか言っていないのに。仕方ないよ、正しければ聞いてもらえるわけではないからね。キューベ、ねえ、なんでだ、なんでなんだ。父さんは何も間違ったことを言ってないじゃないか。人と違うことを言ってるだけなのに、なんで私たちがこんな目に遭わなくちゃいけないんだ。なんでだよ、なんで神様はこんなにひどい目に遭ってる私たちを放っておくんだよ。それはまだできることのすべてを君たちがやっていないからじゃないかな。え？君の父親も言っていただろう。天は自ら助くる者を助くってね。でももう私たちにはできることなんて。いや、一つだけ残ってる。何？一体何なの？君が魔法少女になることさ。魔法少女？確か前にも言ってた。何なのそれ。魔法少女は魔女を倒す存在だ。魔法少女となり魔女と戦う運命を背負う代わりに、たった一つだけ願いが叶う。それがどんな願いでもね。よくわかんないけど、悪者退治をする見返りに願い事が叶うってこと？そうさ、飲み込みが早いね。どうだい、すぐにでも魔法少女にならないかい。そうすればあそこで苦しんでいる君の父親をいともたやすく救えるんだ。それとも考える時間が必要かい？バカじゃないの。私たちが苦しんでるからって弱みにつけ込んで悪趣味なデタラメを言うなんて、そういうの許せない。あ、京子。ついてこないで、もう二度と姿を見せないで。やれやれ、合理的な方法だと思うんだけどな。お腹すいた。バカ、今食べてるじゃない。だってこれお水。水じゃない、スープだよ。スープ。スープじゃない、これお水だよ。スープだって言ったらスープなの。よく見て、よく見るの。これのどこが。お姉ちゃんのバカ。泣くなよ、モモ。だってお腹が空いたんだもん。無理もないか、モモはまだ小さいから。私だってお腹空いてる。でもうちはお金がない。信者の人も教会の本部の人も誰も私たちを救ってくれない。みんなが私たちを見殺しにしようとしてるんだ。すまない、私のせいでお前たちをこんな目に。もし出て行きたいんだったら出て行ってくれ。こんな思いをもうお前たちにはさせたくない。そんな、だからって父さんを一人残して。このままじゃ一家で餓死してしまう。だからその前に。そんなことないじゃないか。
すまない。すまない。なんで、なんでなの？父さんは正しいことをしてるのに、この世に神様はいないの？方法が一つだけあるよ。本当は？僕と契約して魔法少女になれば、僕は君の願い事を一つだけ叶えてあげるよ。君の父親さえ救えれば、妹も母親も救うことができるだろう。空腹も無視されることもない。辛い思いもしなくて済む。誰もが父親の言葉を信じ、尊敬の眼差しで迎えるだろう。嘘じゃないよ。君さえその気になれば、それは現実になるんだ。そんな現実に興味はないかい？ねえ、桜京子。君は本当に願い事はないのかい？助けて。私の父さんを助けて。みんなが父さんの言葉を真剣に聞いてくれますように。聞き届けよう。それが君の望みだね。契約は成立だ。なぜだ、なぜ誰も私の話を聞いてくれないんだ。私は間違ってなどいない。正しいことを言っているというのに。父さんかなり衰弱してる。このままじゃ本当にダメになっちゃう。父さん、こんなところで塞ぎ込んでちゃダメだよ。希望を持たなきゃ。だって希望を失っちゃったら絶望に支配されちゃうでしょ。そんなことになったら神様にも助けてもらえなくなっちゃうよ。だからね、希望を持ってもう一度みんなに話をしてみよう。京子の言う通りだな。希望を失わなければどんな状況でも正しい道を歩んでいける。ダメでもともと信者の方にもう一度話を聞いてもらおう。京子に教わるとは。いい娘を持ったな、私は。ありがとう。
希望を持って生きていかねばならないのです。私は間違ってた。こんな素晴らしい人の話に耳を貸さなかったなんて。はあ、やっと分かってくれたんですね。すごい、通っていく人全員が父さんの話を聞いてくれてる。まるで奇跡みたい。違う、これは本当の奇跡なんだよね。キューベイの契約の力って本当だったんだ。よかった、これで父さんが救われる。こうやってソウルジェムをかざして歩けばいいの？そうだよ、そのソウルジェムをよく見てごらん。あ、少し光ってる。魔女の発する魔力に反応しているんだよ。魔女は常に結界の中に隠れ潜んで、人前には姿を現さないんだ。だからいろんな場所を歩き回って、そのソウルジェムがより強く明滅する場所を探し出す。そこに魔女の結界があるんだ。へえ、わかった、早速探してみる。習うより慣れろってね。まどろっこしいのは苦手なんだ。で、どのあたりを探せばいいの？死角になる場所や人気のない場所、逆に人の集まるところもいい。負の感情がたまりやすいからね。そうだな、繁華街なんてどうだい？治安が悪いほど魔女が出る可能性も高いからね。こんな時間に繁華街に？そうだよ、君もよく行くだろ。私は父さんの職業柄そういう場所に近寄っちゃいけなくてさ。なるほど、神に仕える父親を持つとなかなか大変だ。でも行ってもらわないと魔女退治はできないよ。分かったよ。何も反応しなくなっちゃった。そうだね、ここじゃないみたいだ。別のところに行ってみようか。ちょっと君、そこで何をしてる？君、中学生だね。ダメだろう、こんな時間まで。まずい、警官だ。どうしたらいいんだよ、キューベ。何のための魔法台？君は魔法少女だろ。そっか、えい！うわっ！ちょっと小突いただけだよ。今だ、逃げよう。びっくりした。警官がいきなりぶっ飛んで、一体。もちろん君の魔法の力さ。どうだい京子、少しは自信がついたかい？あ、そうか、あれが魔法。私本当に魔法少女になったんだね。あ、ソウルジムが反応してる。間違いない、ここに魔女の結界があるよ。ここに？ソウルジムをかざして結界の入り口を開くんだ。ああ、わかった。さあ行こう京子、魔法少女になった君の初仕事だ。ああ、さあ行こう、魔女を倒すんだ。もう私の家族みたいな思いは誰にもさせやしない。お、何か見つけたぜ。お、何か見つけたぜ。
またちょっと強くなっちまったな。お、何か見つけたぜ。勝利だったよ。やった、やりゃできるじゃん。最初から君ならできるって言ったじゃないか。
信じていなかったのかい？ちょっとね。なんたって初めての経験だったし。やれやれ、僕は信用がないんだね。とにかくもう大丈夫。一発で自信がついたからね。よーし、この調子で頑張るぞ。